絵の具とクレヨンで楽しく遊んでみましょう。この絵はどんな風にできたんでしょう。巻き戻して見てみましょう。だんだん減ってきて、あ、紫の線だけでできていたんですね。じゃあこの絵は、絵の具の色がだんだんのいていくと白っぽくなってきました。あ、目玉がのいて、あ、これは水色の線だけでできていたんですね。じゃあ実際に描いてみましょう。まずクレヨンで線を描きます。好きな色のクレヨンで端っこから入ったら力を入れながらぎゅっと1分間描きます。次にそこに好きな色のクレヨンで模様を描いていきます。だいたい時間は10分間。そして絵の具で色を塗ります。好きな色の絵の具を直接出したら、それを筆につけた水で伸ばしていきます。これで出来上がり。もう一枚の方は水色の線でぐちゃぐちゃっと描いて、なんだか猫の耳に見えてきました。目を描いたら本当に猫に見えてきたので、黄色い尻尾をくるくるっと巻いた赤い猫が夜にお散歩している様子にしました。出来上がりです。皆さんも好きな色のクレヨンや絵の具で楽しく遊んでみませんか？